どうも、小杉です。ボーンプリティさんにお試し商品いただいたので、またレビューしていきます。ちなみに前回のレビューはこちらの動画。温度で色が変わるジェルもあって、とっても楽しみです。では、スタート。まずはジェリーヌードジェル JN74 番。概要欄にアリエクスプレスのリンクと、ボーンプリティさん公式のリンク貼っています。ボーンプリティのジェルはサラサラでもドロドロでもなくとても塗りやすいんですけど、今回ちょっとジェル塗るときに抵抗感あるなぁと思ったら、細かいラメがたくさん入ってました。見えるかな？わぁ、糸引き飴のイチゴみたいな色ってわかりづらい例。2回塗ってトップコート塗りました。すごく上品な感じでキラキラしてます。トトロの上にかぶせてみるとこんな感じ。ちょっと透け感とか分かりづらかったので小指の第二関節のところに乗せてみました。透け感が可愛い。バレンタインネイルに活躍しそうですね。次、シルキーホワイトシリーズ CG の101。めちゃめちゃ細かいグリッターラメかな入ってます。画面ではちょっと分かりにくいかもしれないんですが、ラメはオーロラです。2回目塗っていきます。オーロラなのはラメだけじゃなくって、ジェルもちょっとオーロラっぽい。わかるかな。トップコート塗りました。じゃあ親指にのせていきます。結構トトロ隠れるね。それぐらいラメぎっしりってことね。でもとっても上品な感じでいい。次、ラバーベースジェル。このジェルはベースとカラー兼ねてるんだって。え、めちゃ便利。ラバーベースのラバーってゴムっていう意味なので、ゴムみたいにビヨーンって伸びるっていうことかな。ガタガタの表面や反り爪をカバーするのに優れてるみたいです。実際こうやって見てみると確かにビヨーンって伸びるかも。ほら、ああ、ちょっと匂いに刺激があるのって苦手な方はマスクとかしといた方がいいかも。でも塗りやすかった。ほんのり色ついて可愛いな。2回目塗ります。せっかくなので真ん中に少し多めに盛ってみました。こうやってビルディングした時には逆さにして10秒待てっていう風に説明書にあったのでやってみます。めっちゃ綺麗にレベリングできました。カラーは兼ねてるんだけれども、トップコートは別で塗ってくださいとのことでした。セリアのトップコート塗ってこんな感じです。トトロの上に乗せてみます。こんな感じ。かわいい。キャンドゥのヌーディーピンクに似てる感じかな。かわいい。次は出ました、温度で色が変わるジェル。温度で変わるっていうことは体温でこんな風にグラデーションになったりするんですね。すげー。で、これ塗ってみると、なんとマイカジェルだった。マイカジェルはマイカをちょっと誘導して塗ってあげなきゃいけないね。バランスいい感じで。これバランスいいのか？はい、硬化。硬化熱でちょっと白っぽくなった。さすが温度で色が変わるジェル。ほら、今塗ったとこピンクですよね。こんな簡単に色変わるんだ。面白い。じゃあマイカを誘導して、硬化すると、あ、また白っぽくなった。このジェルはこんな風に色が変わるそうです。へえ。あ、これ水とかお湯とかにつけて実験すりゃよかった。残念。次の朝見たらこんなことになってました。こういうジェルこそ地爪につけて実験したいけど、私ジェルアレルギーなのでごめんなさい。次、リフレクティブグラスキャットマグネティックジェル。こんな風に二重に模様ができるらしい。塗っていきます。おお、これを何と言い表そうかな。セミの羽みたいな。ちょっと違う。ギャラクシーオーロラ、それも違う。マグネット近づけるとふわーって紫色が浮かび上がったの分かる？青紫みたいなベールがかかった感じ。おお、こっち側からも攻めてみます。おお、わあ、面白い。このやり方は海外の動画でやってたんですけど、下から攻めて、で、上からこうやって攻めていくと、
真ん中にアーチができる。実はいろいろ試したんですけどね、あの写真みたいなダブルにはならんかったっす。ほんといろいろ試したんだけどね、ちょっと私には無理だった。修行足りず。でもとっても雰囲気のあるネイルはできるね、これ。面白い。細かいラメ入ってて綺麗は綺麗。ちょっと遠くから見てもなんか目立つよね、この感じ。次は黒のベースで遊んでみました。マグネット横から寄せると、なんかもう理科の実験のあのガスバーナーの青色みたいな。ほら、おお。で、またさっきみたいに下から行って、上からこうやって、こんなの作ったりとか、それから、あの丸い磁石、こういう磁石で、こうやって斜めがけな感じ。おお、炎炎。はい、いろんなことして遊びました。あ、わかった。フランベだよ、フランベ。トップコートで仕上げて、こんな感じ。あ、なんかかっこいいじゃん。ここからもうちょっと遊んでみました。セリアのチップフォーム使います。私がもともと持ってたボーンプリティのソリッドジェル、粘土ジェルみたいなやつなんですけど、これをこうやって棒状にして輪っか作りました。で、切ったところちょっとシリコンペンで撫でながらごまかしつつ、滑らかになったら次、ボーンプリティのメタルペインティングジェル、これをよーく攪拌してパレットに取って周りに塗っていきます。少々はみ出ても OK よ。さっきのマグネティックジェル塗ります。これビニールプールの中側だね。塗れたら硬化する前にマグネット当てていきます。おー、フランベフランベ。はい、もう一回塗っていきます。これで奥行きが出るかな。ちなみにこのやり方、先日見たココイストさんの動画のやり方をほぼ完コピーさせていただいております。で、また粘土ジェル使うよ。同じ大きさくらいに作ったらこれをのせていきます。あとは必死に形を整える。スタンパーとかも使ってみた。もう必死。なんとかトゥルンとした形になりましたね。全体にトップコート塗って、ひっくり返してレベリングさせておこうかな。カークランドのアイス好き。で、フォームチップからパカッと外します。できたー。何やらオパールみたいなものができた。ちょっとでかかった。もともとこっちに乗せようと思って作ったのでね、サイズ感的にはこれだったら OK。 オパールじゃなくてオウムか。でもビニールプールの下の方にしかマグネットジェル塗ってないのに、こんな風に全体的にね、ギャラクシーになるんだね。すごい。とってもミステリアスなパーツできました。レンジシ案件ですね。あー楽しかったって、私はめっちゃ楽しかったんですけど、皆さん置いてけぼりにしちゃったかな。ご視聴いただきありがとうございました。また次の動画で。ではドローンします。